はい、それでは始めさせていただきます。はい、今日はですね、レビット2022のどんな機能が強化されたのかというのを私なりの視点で解説していきたいと思います。はい、それではまず最初の機能なんですけれども、まずPDF の書き出しができるようになった。まずですね、レビット2022をこう開いたときにですね、F1 キーを押してヘルプを出しますと、ここに一番トップにですね、レビットの新機能ということで、こういう機能ができましたよっていう一覧表が出てきます。でこれはウェブページですので、もしレビット2022をですね、インストールしてない方もですね、このホームページは開くことができますので、ここでチェックするようにしてください。旧製品を開いてですね、この2000、多分ここにバージョンが入ってまして、これが2019とか2021ってなってると思うので、ここを2022に書き換えてエンターすれば、このページが表示されます。で、こちらのですね、コア機能、建築機能、システム、こういったところのですね、内容を一つずつ見ながら説明していきたいと思います。まず最初はですね、PDF の書き出しっていうことなんですけれども、これ、大変失礼な言い方をして、あれなんですが、何が変わったんだろうなっていう気がしないではないんですよね。これ別にこの印刷ってやって、ときに、この PDF、多分Excel とかですね、Office 入れたら必ず Microsoft の PDF 入ってる、これでできてたんですよね。でも今度はですね、ネイティブに対応したっていうところで、書き出しのところに PDF ができたと。機能は一緒です。オフィスなくてもできる。オートキャドができますからね。レビットでもなんでできないのっていう話なんだと思うんですけれども、そんなに変わんないかなっていう、そういう状況ですね。はい、次の機能ですけれども、次はですね、書き出しの強化がいろいろあります。これはもともとエクステンションであったんですけども、CAD 形式の中に STL が含まれるようになったっていうところですね。この書き出しっていうところに、場所がちょっとわからなくなるかもしれない。CAD 形式っていうところに STL っていうのができるようになりました。STL ファイルっていうのは解析等で未だに根強い必要性が、需要がございますので、これはいい機能じゃないかなと思います。今まではちょっとプラグインを入力しなきゃいけない、インストールしなきゃいけなかったんですけども、今度からネイティブで対応しているということになります。他にですね、もう一つ書き出しの機能で、これもものすごくすごいっていうわけではないんですけれども、割と便利だなと思われる機能としては、書き出しの中に集計表なんかを書き出す、レポートを書き出すって機能があると思います。これが今までテキストファイルしかなぜか選べなかったのが CSV が選べるようになったっていう、それだけなんですけど、そうですね、便利といえば便利なのかなみたいな、そんな感じなんですけど、どっちにせよ Excel で読み込むということだから、こっちにしてもこっちにしてもそう変わんないんですよ。CSV がサポートされましたっていう、それだけのことです。ちょっと、これないよりはいいけどねっていう、そういう感じですかね。次はですね、ほとんどこれはバグだと思うんですけど、大きい尺度で小さいオブジェクトを DWG に書き出すときに、結構線分が欠落しているっていう問題があったと思うんですね。これ、ヘルプの方にはですね、そういう大きなファイルを小さいオブジェクトを出したときに、欠落しなくなったって書いてるんですけど、これは単なるバグ潰しだと思うんですよね。新機能っていうよりバグ修正しましたっていう方が正しいんじゃないかって思うんですけれども、やらないよりはいいでしょうというような、そんな感じですね。結構ですね、タイルの目地なんかが飛んで出ないとかですね、そういうことがご経験としてあったと思うんですけれども、これが解消されたっていうことですね。バグ修正だと思います。でそれから次にファイルメニューして、クラウドメニュー、これも実は全然、ここあるんですけどね、これも実はあんまり大したことなくって、これもファイルのところに、開くのところにですね、これができたっていうだけなんですね。2019とかですね、これ開くって言ったときに、ちゃんとここの一番上のところにクラウドモデルのマークがあったんですけど、ある時からなぜかいなくなってしまいまして、結局、ここの一番前の、ここから行くしかないっていう状況が起こってたんですけれども、これも何のことはないですね。
クラウドモデルってこうやるとここが開くだけって言うんですよ。なんだろうなみたいな、そういう感じですね。ここからは相変わらず出てきませんし、これもそんな威張っていうようなことなのかなっていう、しないでもないですね。で、次は威張っていいですよっていうことで、シート間で集計表を分割するという機能ができました。これはなんで今までできなかったのかっていうぐらいちょっとねっていう感じなんですけれども、シートをまたいでですね、ページ、開ページをしたいというときに、いろいろパラメータ入れたりして、いろいろ皆さんご苦労されてたと思うんですけれども、集計表をですね、複数のシートに分割して配置するっていうことができるようになりました。で、やり方はですね、こうやるんですね。まず、シートを準備します。シートをですね、とりあえず準備しないといけないですね。シートですね。ここにあるんですけど、シートを、新しいシートを2つほど作成します。そうですね、こんな感じで。1個。2つに分けたいから、もう1個。3つでも4つでもいいんですけど、とりあえず分けたいだけの数のシートを準備します。で、そして集計表の方に戻りまして、ここに分割して配置っていうのが一番右側に出るようになっています。でこれをクリックしまして、どのシートに分割するんですかみたいな話になるので、この無題ってついてるこの2つのシートに分割しますよっていうふうに入れます。で、ここをチェックするんですけど、均等でもカスタムでも、どちらでもいいんですけれども、後で修正できるのでいいんですけど、とりあえず均等の状態で分割して配置ってやるんですね。そして、ここにですね、持ってきて、ここでクリックします。クリックした位置がですね、他のシートにもコピーされるので、とりあえずぴったり置くのは難しいでしょうけど、とりあえずカチッとこう置きます。で、それでもう一個のシートの方を見てみると、こうやって分かれていると。あ、しまった、これもう一行前の方にいらっしゃかったなと思ったら、一番後ろのやつをクリックしても何も起こらなくって、先頭とか2番目とかですね、一つ前のを選択して、するとここにグリップが出ますから、1個こっちに持ってきてって言って、駐車場というのをこっちに持ってきて。そうすると、こちらが自動的に減っているっていう、そういう仕組みになります。以前は同じシート上でしかですね、この分割ってできなかったんですけれども、これからは複数のシート、これは多分ですね、多くのユーザーさんが望んでた機能だと思うので、これは大変良い進化ではないかなというふうに思います。ちょっとですね、使い方が、オペレーションが特殊ではあるんですけれども、単純にシートを準備しといて、分割して配置ってボタンを押すっていう、そういう手順を取っていただければ、これでもうきれいに分割することができますので、これはぜひとも活用してもらいたい機能の一つだと思います。余談ですけど、私、レビット使い始めてですね、かなり長いんですけれども、今まで一つとしてリクエストが通った試しがないんですよね。これもね、もう15、6年前から言ってるんですけど、10年越しでようやく叶ったみたいな、そういう状態になっておりますね。はい、次ですけれども、これは非常にいい機能だったと。で、次はですね、修正ツールの設定を記憶させるって、これ当たり前じゃんって思うんですけど、これ単純に前回の機能を覚えますよっていうことなんですけど、この修正ツールのすべての設定はですね、RevitInIっていうファイルに保存されますので、INIファイルを開いていじればですね、デフォルトの形状の指定っていうのができるようになります。それから、これも一緒ですね。マテリアルタブの設定を記憶するっていうことになってるんですけども、毎回初期設定に戻ってしまいますからね。これちょっと、しまう位置が違いますので、ここだけ、注意してください。これも、そんな大したことではないですね。で、次はですね、吹き出しビューを保持するっていう機能なんですけれども、これ、実はあんまり使ってないよっていう方も多いんじゃないかなと思うんですけれども、例えばこういう感じですね。平面小サイズを作りますみたいなことがあったときに、こうやって、図面開いて、この部分だけを吹き出し、部分ちょっと拡大して詳細に作りたいっていうような、そういう場合ですね。この時に部分詳細、ここだけ部分詳細を作りたいって、こうやってですね、ここの部分詳細作りたいんですよっていうふうにやって、さらにこの部分についてもうちょっとこう詳しい図をですね、ビューに移動とかやって、ここの部分の詳しい図を作るっていう、そういう仕組みなんですね。こんな仕組みなんですけれども、以前はですね、じゃあ親である、このビューが、この
これですね、これが存在しているビューを削除したら一緒に消えてたんですね。もうこれ一蓮托生だったんですけれども、これ今回からはこの親元のビューをですね削除しようとすると、ここに従属の吹き出しビューがある、親どうするのっていうふうにこう聞いてくるんですね。でこれで吹き出しビュー削除するって言ったら今まで通りですね、元のビューがなくなるんだからこれ当然なくなりますよねっていうのが今までの態度だったんですけれども、部分だけ残して非従属の形で要するにまあここ残しますというふうなのが選べるようになりました。まあ、選ぶと元のビューはなくなっちゃうんだけど吹き出しのビューは残ってますよっていう、こういう感じなんですね。まあ、これはこれも非常に良い進化ではないかなというふうに思います。はい、次ですけれども、次はですね、これ大変ここからですねちょっと集計表の話なんですけど、これ集計表かなり改善されています。集計表でまず集計表を作りましょうって言った時にですね、ここで表示で集計表を作りますってやって ここまでは一緒です。ここまでは一緒なんですけど、例えばドアの集計表を作りたいなといった時にですね、ここにパラメーターのですね検索項目っていうのが、検索っていうのができるようになっていると、あんまり多いとですねちょっと見つけづらいっていうこともあるので、ここに打ち込んで検索するっていうことができるようになってます。それから使用可能なフィールドフィルターっていうところ、ここをクリックして開くと、ここでパラメータータイプが選べるようになってますね。これプロジェクトパラメーターはどれですかとか、共有パラメーターでファミリー由来の共有パラメーターはどれとかですね、あないと、プロジェクト由来の共有パラメーターはこれとかですね、これ非常に組み込みはどれとかですね、こんなのが選べるようになったので、これなんか独自にこの機能だけなんか欲しいなって思うぐらい、パラメーターがたくさんあったときに、どのパラメーターが何の由来なのかっていうことが、多分皆さんもちょっとあれって思うこと多かったと思うんですけれども、これでタイプパラメーターなのか、インスタンスパラメーターなのかっていうこともこう分かるようになっていますし、値のタイプがどんなタイプなのか、はい、いいえだけ出せとかですね、数字だけ出せとかですね、こんなさまざまな長さがとか、こんな感じで選べるようになっておりますので、パラメーターのフィルタリングっていう意味でも、これは結構いいんじゃないかなと思います。非常にありがたい機能かなですね。で、ここでフィルターが使えるようになったっていうことが大きいということですね。こんなことができるようになったんですね。これは本当に若干の改造ではありますけれども、非常にありがたい機能でですね、という気がいたします。それからちょっとですね、ついでにパラメーターのですね、話ついフィルターのじゃないや集計表のお話のついでにですね、集計表の進化したポイントをちょっともう一つ言っときますとですね、皆さんさっき見ていただいた通りですね、なんか増えてると思いませんか？随分ちょっとパラメーターの数が増えたなと思われると思うんですね。ちょっと部屋をですねここでサンプルに出してみたいと思うんですけども、今まで使えなかったパラメーターも結構たくさん出るようになっています。それとですね、部屋とかではなくて普通にドアってやった時に、ちょっとこれは今までなんでって思うんです。これは今までの集計表なんで、ちょっとこれはサンプルにドアの方の集計表でやってみますね。ドアの方の集計表はドアの作業用のテイク表に使ったドアの AW の集計やってるんですけれども、今までですねフィルターにですねファミリーって使えなかったんですよね。これは意外なことなんですけれども、ここにあるファミリーとかタイプファミリーファミリーとタイプっていうのがありますけれども、これが今までですねこっちにこう追加したとしてもですね、このフィルターの方に今までだったら出てこなかったんですけれども、ちゃんとこうファミリーが出てくるようになりました。ということはカテゴリーだけじゃなくてファミリー単位の集計表っていうのができるようになったっていうことなんですね。これはやっぱり設備とかですね、設備の機器表を作ったりとかですね、そういったことには大変役に立ちますし、あと集計数量の集計を取ったりしたときにファミリー単位の集計表を作りたいっていうことが結構出てくると思うんですよね。このファミリー単位タイプ単位ファミリーとタイプと、ここがフィルターに加えられるようになったっていうのはですね、
の非常に大きいんじゃないかなと思います。まあ、これもなんとなくこのこと言っちゃ失礼ですけど、バグ修正に近いんじゃないかと思うんですけれども、まあ、できないよりはマシだと。これもなんか10年越しで、いや15年越しで叶ったみたいな、そういう感じですね。なかなか言うこと聞いてくれないですよね、メリット。まあ、今回なんか急になんかいろいろやってきたっていうのは、多分世界中から文句を言われたんじゃないかなっていう気はします。まあ、実際ここ5、6、5バージョンぐらいですかね、衣装系の進化ってほぼほぼなかったですからね。よっぽどサボってたんじゃないかっていう気がしないではないんですけれども、この辺ができるようになったっていうのは、まあいいことじゃないかなと思います。複数の値の表示。これは何かっていうと、まあこういう、まあこれもレビット開発当時からあったんですけどね、同じマークのタグっていうのはまとめたいっていう、そういうご要望が結構ありますよね。なんかくどいですよね、こんなたくさんやる。まあこうやってピッとこうできた方がいいでしょうっていうことがあるので、これちょっと実際に使ってみたいと思います。これも本当に簡単なんですよね。これは大変ありがたいというか、まあ、これも僕ばっかり言ったら悪いんですけど、なんで今更みたいな感じしないといけないんですけれども、これ一つだけ選んでおいて、ここにホストを追加っていうのがですね、これを掴んで、これもってこう追加しておいて、あとこれに対して引き出し線つけてってとこういうふうに出てきます。で、これデリートするとこういう感じですね。で、これたまたま値が一緒だから、この3つの縦具が一緒だから一緒の値が表示される。これに何か値が違うものを追加しちゃったらどうなるか。例えばここに A、ここにですね、違うドアが SD101 ってあるんですけど、これ違うのを追加しちゃったらどうなるんだと。そしたらここに各種で出て、やっぱりこう冴えない話になるんですけれども、これ一応ですね、文字はここに複数の値の表示っていうのがあって、各種として表示とカスタムテキスト、まあ、まあでも書きようがないですよね。なんかこうアスタリスクにしてくださいみたいな、まあ、こんな風にすると複数の違う値が入ってしまうとこういう表記になるっていうのはあるんですね。まあ、いきなり各種って固定文字にされちゃうよりは、その他の設定の複数の値の表示っていうところで自分で自由な文字を入れるっていう方がまだいいのかもしれないですね。まあ、このようにですね、複数のタグをまとめて配置できるようになったっていうところが、まあ、これもありがたい機能かなという気がいたします。はい、次はですね、寸法タイプの接頭辞接尾辞、まあ、これは何のためにあるのかちょっとよくわからないような気もしないでもないんですけれども、どんな機能かっていうと、これは平面図、寸法ですね、寸法の接頭辞を決められるってものです。今まで接頭辞って一個一個でしたよね。ここに何か W って入れるとか A って入れるとか、まあ、こうやって一つのセグメントごとに設定するっていうことをやっていたんですけれども、そうではなくてもうこの寸法単位でやってしまえっていう、そういう話なんですね。こちらに接頭辞っていうのがこう出まして、まあ、ここに A とか B とかこういうふうに入れるとその寸法は全部 AB って出てしまうんですね。これもちょっと使い方というか、使い方のこうイメージがちょっと湧かないんですけれども、どっかの場面では便利なのかなっていう、ちょっとよくわからないですけれども、こういう機能が出来上がっています。はい、次はですね、2D ビューを共有する。これ 3D ビューを共有するっていうのを、前のバージョンからできてたんですけども、今度は 2D ビューもできるようになったっていうことなんですね。まあ、そもそもこのビューの共有っていうのは、このオートデスクビューワーを使うんですけど、これどういう機能なのかっていうことなんですよね。例えばこのビューっていう共有したいビューができたとします。例えばまあ図面なんか見て、誰かとこれを一緒になって考えたい、あるいは誰かに承認してほしいっていうような話って必ずこう出てくると思うんですけど、ところが相手はレビットを持ってないんですよって言った時に、この機能はとても便利です。ぜひこれはじゃんじゃん使ってみてもらいたいなっていうふうには思うんですけど、コラボレートの多分のところに共有ビューっていうのがあるんですね。これは2021を使っている方はおなじみだと思うんですけども、これをクリックしまして、新しい共有ビューって、これをポチッとこういうふうにこうクリックして、モデル保存しろって言ってますけど、これ OK って
保存して OK ってやるとクラウドに上がってですね、まあ、こういうところに上がってくるわけなんですね。でこのこれにですねコメントをちょっと入れたいよとか言うとコメントを入れるんですけども、ちょっとこれやってみましょう。保存しまして、せっかくだから 2D ビューで新しい機能、 3D ビューでもできるんですけれども、まあ、こんな感じでですね、ブラウザで表示、これはあの Vim360 とですね非常によく似てるんですけれども、Revitのですねあのビューワー、オートデスクビューワーってフリーのオンラインビューワーがあるんですけど、そこに何でもかんでもオートデスクのファイル形式だとアップロードすると見れるようになるっていうやつなんですけれどね、これはあの URL をですね単純に誰かに送って、それをあの共有してみんなで文句を言って言い合うっていうこともできるんです。これ共有ってやってあの、まあ、ちゃんとサインインしないといけないですけども、共有するとですね共有の URL が落ちてきますので、その URL をですね相手に送ると誰でもこれを見ることができるっていう、そういうものなんですね。サインして、サインしとけばよかったですね。サインしとけばよかったんですけれども、まあ、こんなんが出てくるんですよ。でこれをあのレビットからこのボタンを押すことでダイレクトに作ることができるんですね。ダイレクトにもう単純に持ち上げていって、共有ってやってですね、このコピーってやって、これをですねあのどうでしょう、今ここであの共有、本当はあの皆さんにこうメッセージをチャットとかなんかでこう送ったら、ここで共有できるんですかね。あのチャットで一応送ってみたんですけども、パネリストしかダメなんですかね、これで、ね。これクリックすると、同じところが多分見えると思います。ぜひあのちょっとクリックできる方はクリックして、このビューを見てもらいたいと思うんですけど、非常にあの快適に操作できますし、これをもうタダで開放してくれるっていうのは非常にありがたいですね。あのぜひですね、レビット使わない方も図面ばっかり見てないでですね、こういう 3D を日常的に身近なものとして感じて、こんなモデルがあるんだったら俺の仕事はどういうふうに変わっていくんだろうみたいなことを見てもらいたいなと。今日聞いている方は皆さんレビットのユーザーでしょうから、ぜひこれ使ってですね、いつもモデルを見てくれないあの上司にですね、このデータを送ってちゃんと見てくださいって言ってみるのもいいんじゃないかなと思います。あの根本的にですね、あの設計の方ってエンジニアなんで、こういうのはあの嬉しいはずです。あの結構楽しんで、これおかしいじゃないかってこう言ってきてくれるはずなんですよね。こういうのが全部見れるように、オンラインで見れるようになりますので、興味を持ってですね、多分あの見てくれるんじゃないかなと思います。私あのある現場でこれに似たようなことをナビスワークスでやったらですね、現場の方は喜んで見てくれましてですね、そこで 3D って面白いねっていう、使えるねっていう話になったことがありますので、全然図面ばっかり見て中身見てくれないんですよっていうように悩んでる方はですね、ぜひあのこの機能を使ってコミュニケーションを図ってみてはいかがでしょうか。大変素晴らしい機能だと思います。はい、次ですけれども、次はですね、タグに全てにマルチカテゴリーが追加されたっていう、まあねっていう、まあそうですかっていうところですね。それからあの改定ですね、これあの案外使ってる人もいるんじゃないかなと思うんですけど、改定の雲マークっていうのがありますよね。表示のところでしたかね、改定ってこうあるんですけど、改定の番号付けっていうのがちょっとあの増えたんですよ。ただの英語英数字だけではないんですね。あの番号付けのカスタマイズっていうのができるようになりまして、ここであの通知ベースなんだけど、これで新規作成ってやると自分でですねカスタムシーケンスが作れるっていう。でこの Z の後はさらに AA だとか AB だとか自分でこう順番を振っていくっていう、こう番号をですね自分で作れるっていう、そういう仕組みができました。これを使うとですね、あのこれを使っておきますと、まあ、A というパターンでやりましょうというふうにしますとですね、ここにあの A って出てくるので、番号付けは AAA から始まって ABCD って最後までいったら AAABAZ っていうふうに番号をですね、自分でシーケンスを作れるっていう機能ができましたので、改定ちょっと番号足りないんですけどっていうような方はですね、ぜひ使ってみてもらいたいと思います。改定はすっかり忘れられた機能かと思ってましたら、改定についてはですね、何か回収が入ったということは、まだまだ使っている方が多いっていうことなんだなっていうふうに思いましたので、ぜひ改定も使いこなしてもらえればと思うんですね。
はい、次はですね、集計キーの共有パラメータですね。これは集計キーっていうのは今まで本当に限られたファミリーというかパラメータでしかできなかったんですよね。ここで部屋で集計キーっていうのを使います。で、OK ってやった時に共有パラメータなら何でも出るようになったっていうことなんです。この違いをですね、ちょっと2021を見ながらですね、やってみたいなと思うんですけれども、新規でちょっと建設テンプレートとかを使ってやってみますと、これで表示できるものって結構限られててですね、ここで部屋を使って、部屋に対して集計キーで OK ってやると、こんなしか出なかったんですよ。たったこんだけしか出なかった。これは組み込みパラメータだけだったんです。組み込みパラメータの組み合わせしか作ることができなかったのが、ちゃんと共有パラメータだったら何でも出るようになったっていうですね、単純にこれもバグの修正ではないかっていう気がしないではないんですけれども、そんなこと言うとやる気なくなっちゃった困りますから、あんまり言いませんけどね、大きな違いがあります。これは集計キーという仕組みの使い勝手をですね、大幅に向上させるものですので、集計キーをですね、じゃんじゃん使ってみていただければなと思います。次はですね、これは私はもう絶対バグだと思ってるんですけれど、バグ修正だと思うんですけど、ご存知の方はご存知だと思うんですけど、こういう屋根のシステム系のスイープですね、床のスラブ半地とか、屋根の この穴隠しとか、のぎといったシステム系のスイープ、壁の造作材もあります。もちろんタイプに組み込んだ壁の造作っていうのもあるんですけども、これが今までですね、なんとマテリアルで拾えていなかったんですよね。ちっちゃいから気にしてるみたいな感じもあるのかもしれないんですけれども、これが拾えてなかったのが拾えるようになったっていうのは、まあ、言い方はマルチカテゴリー集計とマテリアルカテゴリーリストの拡張って書いてますけど、単なるバグなんじゃないかっていう気もしないでもないですね。ようやくこういうところに手をつけるようになったんですよね。今の今までほったらかしていたのは一体何だったんだろうっていう気がいたします。ここにちゃんとこういうのが出るようになりました。ちゃんとここで、何々スイープとかですね、例えば壁なんかで壁タイプを作ったときに出てくるような。今までスイープが拾えないで困ってた方いらっしゃったと思うんですけれども、これからはちゃんとスイープの数量が出るということですので、ぜひ安心して壁のホストスイープとか使って、壁のスイープ等をですね、使ってもらいたいと思います。ここも私もちょっと試してみたんですけども、この辺もどうも大丈夫そうですね。ここにレビューで断面ってやったら、これを断面っていうふうにこうやって、この断面に対してくっつけてる、このスイープ、このリビール。リビールはもともと物量、数量ないですけど、ここのプロファイルのやつも出るようになっているようですので、これからは安心して水切りとかはちゃんとタイプに組み込めるんじゃないかなと思います。次はですね、集計表にワークセットのパラメータが追加された。これもなんで今までなかったのかっていうぐらい不思議ですけれども、ワークセットっていうのが付くようになってます。それから、これ先最初に言いましたね、ファミリーとタイプでフィルターができるようになりましたと。それからビューフィルターの拡張機能というのがあるんですけど、これは今までこの有効無効というのがなかったんですよね。有効無効というのがなかったんですけども、有効無効というのが入りまして、とりあえず有効無効があるので、突っ込んだんだけど使えませんみたいなことができるようになりましたということですね。それからフェーズでフィルターができるようになりましたというのもあります。で、あとですね、これはちょっと不思議な傾向ではあるんですけれども、管理のオブジェクトスタイルを見てると、前回インフラっていうのが追加されましたよね。このインフラ系のものがですね、割と出てるんですね。まあ、この医療機器とかってなんでインフラ？まあ、一応気にしちゃいけないんだと思うんですけれども、なんかね、ちょっと新しいカテゴリーが結構出てきてます。一時的な構造、医療機器、垂直動線、ここにエレベーター入れろってことだなとか、これがエレベーターとかエスカレーターとかの動線をここにようやくそれなりのカテゴリーができたねとかですね。中には厨房とか給食施設ですね、給食施設とかです
ですね、まあ、これは厨房を結構別途工事にするみたいなことが、厨房だけ C 工事みたいなことがあるから、これが入ってるのかなと思ったり、いろいろなんか増えてます。防火対策とか、音声映像機で、リストにするとこんだけ増えてるんですね。あの夕食、医療、消火、垂直動線とかですね。ハードスケープとか一時的な構造とか、なんだかよくわからないのもあるんですけれども、もう割とこう土木系のものが増えてきてたりします。これでちょっとあの行き場のなかったエレベーターとかですね、まあ、そういったものがちょっと入れるようになったかなっていうふうに気がいたしてます。はい。まあ、あと回転したタグっていうことで、タグがようやく回転できるようになりましたと。ローテーションのコマンドでは相変わらずダメなんですけれども、あの角度をですね、インスタンスベースで入力できるようになってますので、これは今まで水平か垂直しか向かなかったものが、ちゃんと言うことを聞いてくれるようになったっていうことは大変ありがたいことかなと思います。選ぶとここに角度って出て、30度とかでやると30度クリッと傾いたりとか、なんかに使えるかなと。これ、まあ、こういうシーンでは使えないとは思う。多分設備とかですね、そういったところでは大いに活躍する部分が出てくるのではないかなと思います。それから 3D ビューの通り値、これ結構リクエストあったと思うんですけれども、ようやくレベルだけじゃなくて通り値も出ますよっていう状態になりました。通り値はですね、この表示グラフィックの上書きのところで注釈カテゴリーのところに通り値ってあります。これ選ぶときですね、実はこれ日本語モードにして通りとかこう打ってエンターするとちゃんとここに飛んでくれるんですね。皆さんもぜひどっかクリックして日本語モードで漢字変換して打ってみて、そうするとすぐ見つけられます。すると通り芯にこうチェックを入れますと。でこれ通り芯にチェック入れてるのになんで出てないのかってことなんですけれども、これはですね、もう言っているんです。このグリッド表示っていうところの編集ボタンを押して、どのレベルにグリッドを表示しますかと、1階と2階と3階に出してくださいっていうふうにやると、ここにですね、1階と2階と3階にグリッドが出るということになります。グリッドはこう面ですので、まあ、ここでですね 3D 範囲をですねいじるということも同時にできるようになっていますので、ここでちょっとこう 3D 範囲をいじる、まあ、これはレベルと同じような扱いなんですけれども、まあ、こういうふうに通り芯が 3D でも表示されるようになりましたので、いろいろこれ苦労されてた方も多いと思うんですけれども、で、まあ、ちょっとこれ試してみていただければですね、もう言っているということを忘れなくってことですね。で次はですね、壁の名のテーパー壁っていうことなんですけど、これ、まあ、あんまりって、なんかあんまりそんなことばっかり言ったらネガティブなことばっかり言っちゃいけないんですけれども、こういう壁ができるようになりましたっていうことですね。ちょっとここ 3D で見てみますと、ユニット今まではこういうですね、斜めの壁っていうのはこうできていましたよね。で今度はですね、テーパー壁っていって、ハの字に広がったような壁を作ることができます。作り方はこういう感じですね。斜めではなくてテーパー付きっていうふうにします。そうするとこういう壁ができるようになります。この角度ってどうやって決めてんだっていうことになるんですけど、ちょっとこれについてご説明したいと思います。壁を作るんですけれども、ちょっとこれ普通にこの辺で壁を作って、でこの断面図を見ますと、あちょっと低すぎましたね、失礼いたしました。これは上場を 2FL にしましょうと。はい。で0、はい。でここでですね、これを直接ですね、断面からテーパー付きにしようとすると文句を言われます。この壁タイプはテーパー断面と互換性がありません、壁タイプでレイヤーを可変の厚さに設定してくださいって相変わらずよくわかんないことを言ってきます。これはどういうことかというと、タイプを編集してこの構造の編集ボタンを押してですね、ここの変数っていうのをチェック入れてよっていうことなんですね。これからちょっと上から下に向けてこうハの字ですから、厚みが変化するので、どのレイヤーの厚みを変化させるんですかっていう意味で、ここのレイヤーを厚みを変えてくださいっていうことを言うたびに、ここに変数にチェック入れます。違いが分かりやすくするために、もう一回ここに仕上げでですね、ここに50ミリぐらいの1枚レイヤーを入れて、こっちの変数は外しておきます。で OK としまして、 OK とします。でこれでテーパー壁っていうのにしてみます。
ペーパー付きやると何も変わりません。でこれなぜ変わらないかっていうと、タイプパラメーターの中のここにあの規定の外角、規定の内角ってやつを設定していないからです。例えばあの外側は10度、内角は30度っていうふうに、こういうふうに決めてやります。で、OK ってやると、こういうふうに開きます。どこが30でどこが10かっていうと、この角度ですね。ここが10で、ここが30度っていうことです。で、上が100ミリで決めてますから、ここの厚みが、ここの厚みが一定なんですね。ここの厚さが一定です。そして、変数にチェックしたレイヤーが変化します。変数にチェック入れていないレイヤーはその厚みのままキープされるということですね。で、これはあのインスタンスベースで実は上書きすることもできまして、ここにあのタイププロパティをオーバーライドっていうのをここにチェック入れて、このインスタンスだけは20度にしてくださいっていうようなこういう変更もできるようになっています。まあ、どこを基準にですねやるかっていうのはあるんですけど、まあ、こうやって作れるのはいいんですけれども、まあちょっとまあ課題もなきにしもあらずで、ドアを入れるとこういうことになりますね。ドアを入れちゃうと、まあ、こんな感じ、ドアがボコンとこう入ります。これはあの横から見れば、断面図で見た方がいいですね。断面図で どういう状況になっているのかっていうと、こうですね、ここをビュー移動ってやると、この位置がですね、どこになるかっていうのは、なんかいまいちよくわからない位置にどうしてもこう入ってしまうっていうちょっと問題はあります。これ動かすことできないんですよね。前後に自由に動かす。これ多分ファミリーで工夫しないとこれ動かすことできないんですけども、この位置が決まっててですね、動かすことができないので、開口部を入れる場合は注意してください。開口部は相変わらず垂直に入ります。斜めにしたからって斜めに入るわけではないので、開口部と絡む場合は十分に注意が必要になります。はい、それからですね、壁の拡張機能の一つとして非躯体レイヤーを非表示にするっていうのがあります。ビューグラフィックスにですね、非躯体レイヤーっていうのが登場しまして、非躯体レイヤーっていうのは、まあ、先ほどの壁の演習でやるところの、まあ、ここですね、この躯体境界と躯体境界の間にあるもの以外のレイヤーを非表示にするっていう機能ができました。正直これは大変期待、多分ですね、これあのいろんなあの国の方から言われたんじゃないかなと思うんですけども、ちょっとどういうことかやってみますね。ここにちょっと壁を描いて、壁描きました。でこれを今ですね、確かここで壁っていうところに非躯体レイヤーに非表示になってたんですね。これチェックして、これで適用ってやると、ここにあの仕上げのレイヤーが出てます。で、この非躯体レイヤー、これをあの外すっていうと、こういう表示に変わります。これなんかあの一瞬すごい良さそうに見えるんです。これ見るとですね、ああこれで編集と躯体図はそのままなんとかなるんじゃないかとかですね、こう思っちゃうんですけれども、残念ながらですね、これね、平面図だけなんですよね。3D ビューに移動して、3D ビューで、これちょっとですね、残念なんですけど、今後の、あれに期待なんですけれども、3D ビューに表示しちゃうと、壁のところに非躯体レイヤーってないんですよね。ないんですよ。ということは、平面図以外では今の話、通用しないんですね。ちょっと断面図も見てみますね。断面図なんかいよいよ断面詳細図と躯体図みたいなことを思っちゃうんですけれども、断面図はどうでしたかね。断面図の方もやっぱないんですよね。平面図はできるというか、平面図上のみ可能ということでですね、まあ、今後の展開に非常に期待したいところではあるんですけれども、まあ、いい技術のネタとしては、目としては非常にいいものができたと思うんですけど、もうちょっと頑張ってほしいかなっていうのが、まあ、この機能ですね。期待を込めて三つ星つけてるんですけども、ぜひこの辺も次は 3D でも立面でもどのビューでもできるというふうになるとありがたいなと思いますね。それからですね、動線ツールキットっていうのがありまして、まあ、これが多少拡張されました。これ私ちょっとやってみたんですけれども、やや問題があります。やや
大きな問題ではないんですけど、やや問題があります。まずですね、ここを見てください。解析タブですね。解析タブの中に移動経路、これは普通通り、今まで通りですね。で、一方向インジケーターと人物コンテンツっていうのが加わっております。一方向インジケーターっていうのはこれ何かっていうとですね、こんな風にですね、進行方向を制限するものです。ちょっとこれを外しといてですね、この、更新ってやると、一番近いところってこっちをこう選んで、このとこに逃げるってこうやってくれるんですけど、この一方向インジケーターで、こっち側の進行方向一定なのよって、当選棒をしちゃうんですね。当選棒をしてしまうと、どういうことが起こるかというとですね、これを更新します。更新すると、今度は、こっちは通れないのねって、こっち側から逃げるよって、こういう仕組みになるんですね。で、もう一つ機能としまして、人物コンテンツっていうのがある。別にこれ人物でも何でもないんですけれども、ここに点々がありますよね。この範囲を通っちゃいけないっていうことですね。これはタイプパラメーターで変更できるようにはなっています。理覚半径っていうのがあって、理覚距離が取れるようになっています。で、これをですね、一旦こことかですね、人が通りそうなところに、ここはダメよみたいな、こういうふうに置いてあります。で、これで更新をかける。そうすると、この理覚のところをですね、外れて通っていってくれるっていう、こういう機能があります。理覚距離を取れるようになったっていうところが、これ、何個かこう、やっといて、どっか間通ってっていうような、これ、たまたまこれ人間ですけど、別に人間である必要はなくてですね、これ実はですね、ファミリーのテンプレートがあって、自分で自由にファミリー作るっていうこともできます。で、このファミリーの作り方についてはヘルプにちゃんと書いてあるんですけれども、ちょっとこの一方向インジケーターだけがですね、ちょっと問題なんですね。これですね、日本語版では機能しません。日本語版のこのファミリーを置いてもですね、機能しないんです。英語版のファミリーをこれ今持ってきてるんです。英語版のファミリーを持ってきて、パラメータの名前がこれ全部英語なんですけれども、大事なのはここですね、ワンウェイサインっていう、このパラメータの名前が重要みたいですね。ワンウェイサインというパラメータをイエスに設定しているファミリーのみ有効っていうんですね。ところが日本語でやると、これを日本語に訳してしまってて、どうやらプログラムがこのパラメータが読めないみたいですね。ですから日本語版のインジケーターをこう使うとですね、これ反応しないんです。無視されます。これ無視されてしまいます。何のこっちゃっていうことを皆さんですね、これ置いて、動かねえなと繰り返さなきゃいけなくなっちゃうんですね。これ、こういうのが同じようなのがあるんですよ。これ、同じようなのがあって、ちゃんと置いて、これを回転させてっていうふうにこうできるんですよ。で、使い方としてはこういうのを置いて、ここの幅をですね、ちゃんとここは通せんぼよみたいな、こういうことをすればいいんですけどね。で、日本語だったらですね、ちゃんとうまく動くかな。動かないんですよね、日本語のやつだと。これ無視されちゃうんですよ。で、これは私どうやったかっていうと、Revitのアイコンの言語スイッチ JPN を ENU にして、英語版で立ち上げてファミリーを持ってきましてですね。で、それでその英語版のファミリーを置いたらうまくいった。で、ヘルプ読むと、ちゃんとここにワンウェイサインをイエスに設定することっていうふうにありまして、これがもう日本語の方でやると、これがですね、なぜか一方向インジケーターってこう訳す、しかもイエスのハイに訳されてまして、これで全く機能しないということになっておりますので、これ使いたいなと思われましたら、英語版の方をお使いいただければと思います。はい、次ですけども、鉄筋ですね。鉄筋につきましては、これはまあまあいい感じではないかなというふうな感じはしますね。ちょっと鉄筋についてはですね、サンプルをいくつか作ってみましたので、見てもらいたいなと思うんですけど、ここに一つ作ってみたんですけどね、これ割と使いやすくなっているということは使いやすくなっていると思います。使い方をご説明します。ちょっとコピーしまして、コピーしましてですね。あ、中身も一緒にコピーされてしまいましたね。じゃあ、すいません。鉄筋をちょっと取っちゃいましょう。鉄筋を取って、それで、断面図を使ってですね。もう、よくわかんないけど、多分この辺。
という移動で、ここにですねちょっと鉄筋をつけていきたいと思います。で、鉄筋なんですけれども、これ割と使いやすくなってます。前使ってた方はですね、鉄筋通してここになんか置こうとした時にですね、一体どっちなんだよみたいな、こういう、そうじゃなくってみたいなことって結構あったんじゃないかなと思うんです。例えばこの鉄筋形状18っていうのはこういう形なんですけども、この形のものを、ちょっとここにあばら筋として置きたいんだけどなと、どうすればどれを押せばいいんだよみたいなとかあったと思うんですけれども、これまずですね、今ここにツールチップが出てるのでスペースバーを、これも当然英語モードでスペースバーを押すと、こうやって方向がこう変わるようにまずなっていきます。それから真ん中のですね、またはって書いてるの、これ何だろうってこう思われると思うんですけど、これなんですけど、これはちょっと表示なんとかならなかったのかなとこう思うんですけれども、この開き括弧または閉じ括弧っていうことみたいなんですよ。つまりこれですね、これを押せと、これを押してみてくださいと。じゃあここの括弧つけんなよって言いたくなっちゃうんですけれども、最初私もこれまたはってなんだろうなと、これ残っちゃって思ってたんですけど、これを押すんですね。ちょっとやってみますね。で、キーボードでこうやって押すとこう変わってくれるんですよ。なるほどと、こういうことになりまして、今までちょっとどこにどうやったらこれ入るんですかっていう感じだったんですけど、いくつかのこういうオプションをですね叩いてみると、あ、ここかっていうことが分かるようになっています。で、クリックすれば配置されると。で、配置してこれがですね、固定数ではなくて最大間隔100ミリぐらいで、最大間隔100ぐらいでとにかくいっぱい並べてくださいっていう、そういう仕組みにすると、 3D で見たときに、ちょっとこれを透明にしてワイヤーフレームすると、こういうふうにこう出来上がります。これはビューの表示状態で 3D で全面で実景に表示するっていう、そういう仕組みにしまして、これを元のシェーディングに戻します。で、こうなんですけど、これ鉄筋でここにこう配管なんかが入ったときに、この1本だけずらしたいって言ったときに、これ1本だけずらすってできなかったんですけれども、これ新しく選択してですね、タブキーで1個だけこう選択すると、編集モードに入ってですね、ここで鉄筋を編集ってやって1個1個こう選んで、いや、これ90じゃなくてここで20にしたいよとかですね、あるいはもうこれはもういりませんと、これもう削除しちゃいますとか、ここだけちょっと鉄筋抜いちゃうとか、こういうことができるようになりました。このフックはですね、これ本当はここの回転までやってほしかったんですよね。フックって多分これ互い違いが基本だと思うんですけど、これはなかなかちょっとできてない、これまではできてないんですよね。削除するぐらいしか、削除と移動しかできなくって、回転までやってくれるとありがたかったんですけど、回転まではできないっていうことですね。確かにでも回転できても一個一個回転させるの結構大変だと思うので、あんまり意味ないのかもしれないですね。で、リセットっていうことができるので、こういうリセットもちゃんとできるようになっております。鉄筋はですね、非常にインプットとしてはやりやすくなったなっていう気はしますね。それからもう一つ、実形と実の形と、本当のモデルの形、やっぱり予備形と実際の鉄筋の形って違うことが微妙に違ったりしますよね。で、それをできるようになっているっていうことですね。その実際の形と予備形を両方入力できるっていう、そういうのがあります。固定数3で、鉄筋棒をちょっと太めに D29 ぐらいにしてですね、で、これでまた括弧をして、こうだよっていうふうにして、きちっとこういうふうに置きますと。で、このパラメーターの中に、実際は29、鉄筋形は29なんだけど、実際には 31.2 ですよみたいな、こういう入力の方法ができるようになりました。そうすると、モデリング自体はこっちでやるんですけども、集計表的には29で入ってくるっていう、そういう仕組みになっていますので、実形と両方使えるようになったっていうところは、これは便利だったんじゃないかなというふうに思います。
まあ、鉄筋は非常に楽に入れられるようにはなりました。まあ、ただ、まあ、本当に鉄筋のプロの方が見るとまだまだだよねっていうふうに思われると思います。鉄の助使ってる人から見るとまだまだだよねみたいな話はあると思いますけれども、まあ、一歩一歩良くなってるんじゃないかなと思います。まあ、ここだけは注意してくださいね。これしばらく悩むと思いますので、ぜひこいつをこの括弧であるってことだけ覚えてください。これ鉄筋器ですね。ですね、一応私がですね使えるなと思った機能はこういったところでございます。何かご質問等があればチャットで上げていただきたいんですけれども、レビットかなり、まあ、私が見る限りは今回は良くなってるんじゃないかなと思います。この鉄筋についてはこのパフォーマンスも良くなってますね。鉄筋をたくさん出した時にこうなかなか維持して動かなくなったというところあるんですけれども、まあ、これは非常にいいんじゃないかなと、動きが良くなってていいんじゃないかなと思います。で、まあ、私はじゃあどれをお勧めするかって言って、やっぱりコラボレーションのこの共有ビュー、これをぜひ皆さんにじゃんじゃん使ってもらいたいなっていうふうに思います。今まで本当に皆さんね、上司の方が紙しか見ないって言って苦労されてたと思うんですよね。紙しか見ない人が一人でもいると、なかなかビルのワークフローって動かなくなっちゃうんで、まあ、この辺はぜひともですね、皆さんの方でこういったものをじゃんじゃん使って積極的に 3D を上の方に見せていくっていうことをすれば、だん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 雰囲気が変わってくるんじゃないかなと思います。はい、先ほどちょっと Q&A が入ってまして、オートデスクアカウントがない方でもっていうのがあるので、見るだけだったらできると思うんですね。あれ実はコメントを入れるっていうことができるようになってまして、コメントを入れられないんですね。コメントを入れてですね、さらにコミュニケーションを図るっていうことが、まあ、これの目標なので、できればオートデスクアカウントを取ってもらって、これコメントを入れてもらいたいんですよね。で、これ解決しましたとかですね、言われたことはこういうことを人言ってますとか、返信とか、なんかちょっと中国漢字っぽいのがなんか気に入らないんですけど、ここにコメントをこう直接入れられると。で、これはレビットから直接入れてますけど、ここのレビットで入力したようコメントが先ほどのビューアーの方に飛びますので、ビューアーはですね、確か30日ぐらいは保持してくれるんですけど、30日だったら自然に消滅してしまいます。ですから永遠にどっか行ってそこにあるというわけではないので、その点もちょっと安心で、いつかは自動的に消滅するっていうところがあります。で、こういうコメントをこう入れてみんなでこう付き合ってですね見ると、でこれが 2D だけではなく、あ、 3D だけじゃなくて、 3D だとね、初めて 3D を見る方っていうのはちょっと拒絶反応を起こしがちですので、まあ、これは 2D のビューもですねちゃんと見ることができるようになってますので、 2D ビューもですねぜひとも見てもらって、あ、こんなことができるんだねっていうことを皆さんで実感してもらうっていうことをしていただければなと思います。全般的に非常に良いバージョンになっていると思いますので、まあ早めにバージョンアップしちゃってもいいんじゃないかなって、特に集計表は素晴らしい進化がありますので、集計表はデータベースの真髄ですから、ぜひとも新しいバージョンにですね、皆さんチャレンジしてもらえればと思います。はい、私は今日はここまででございます。はい、ありがとうございました。もう一件、Q&A に来ておりますので、はい、そちらの方ご回答いただけますと。はい。はい。捜査官ですね、捜査官が改善されてるかということなんですけれども、捜査官とかっていうのは、それほど、じゃあ2021の時は、良くなったなって感じしましたね。22の時は、22にした時は、そんなに変わらんかなっていう気はします。捜査官としては、もう多分、だいぶ相当良くなってるとは思うんですよね。あまり私は結構でかいの使ってますけども、ヘビーだなと思ったようなことはあんまりないですね。やっぱりこの辺は PC の限界もありますでしょうし、2021から22にしたからって言って、だからといって、お、良くなったなっていうのは21の時ほどは感じないっていうのが同じだなっていう、そういう感じです。同じようにパフォーマンスはいいと思います。19と21って全然違いますから、ぜひ19とか18使われてるよっていう方は変えてみるといいと思います。はい、泉さん
以上でございます。あ、もう一個、高取さんの PC のスペックを教えてくださいっていうのがあります。ああ、はいはいはい。PC のスペックですね。PC のスペックなんですけれども、一番あれですね、やっぱりCPU ですよ、やっぱり。なんて言ったって CPU です。CPU が一番大事で、これどっかで見れるんじゃなかったかな、設定かなんかで。デバイス?マイコンピューターで見れるんでしたっけ?私の、i7 だ、i9 だったかな。i9 の、どうだったかな。ちょっと、マイコンピューター見ればできるんでしたっけ?あんまり意識してないものですから申し訳ありません。コンピューターの PC のプロパティって見ればいいですかね。こんな感じです。メモリー64ありますけど、メーター見てるんですけど、64使ったことないんで、32で十分かなっていう気はします。クロックの高いやつが望ましいと思いますので、ぜひこの辺ですね、i9 の最新のやつ使えば大丈夫だと思います。これノート PC なんで、私普段デスクトップ使ってるんですけれども、まあ、ノートだから H ついてますけれども、基本的には、i9 をベースに。i7 はですね、ハイパースレッド入ってないので、まあ、i9 以上がいいんじゃないかなと思います。AMD の Ryzen の3900以上とか、そういうのを使うと結構サクサク動きます。グラフィックボードに関しましては、別にクアドロじゃなくてもいいです。クアドロはオートキャドも使ってるよとかいう方はクアドロでもいいかなと思うんですけれども、VR 系のソフトと一緒に使ってますっていうような方は、GeForce の方の後ろに RX ってついてるやつですね。GeForce の方がいいんじゃないかなっていうふうには思いますね。